カリドリスミヌタヨーロッパ島年は、千鳥メシギカに分類される鳥類の一種である。西島年とも呼ばれる。スカンジナビア半島からシベリアにかけての北極圏で繁殖し、冬はヨーロッパ南部の地中海沿岸、アフリカ中南部、西南アジアの海岸部に渡りを行い越冬する。日本へは数少ない旅鳥、または冬鳥として少数がトライする。 全長約14センチメートル。当年とよく似ているが、わずかに小型であり、足がより細長く見える。冬和では、上面つらは灰色で、仮面は白色。夏はは、上面つらと、頭頂から、胸側は、赤つ色。幼ばは、背と、肩羽上列の境界に、白いはっきりとした、V 字模様がある。喉は白い。くちばしは、やや短めで、 わずかに下に曲がっている。私有動植である。非繁殖期は、干潟や内陸の湿地や水田、川などに生息し群れで行動するが、日本では単独か数羽での捕らえがほとんどである。当年の群れに混じっていることが多い。繁殖期にはツンドラに生息する。水辺を歩き回りながら、昆虫や誤解などを食べる。地上に巣を作り、普通4、卵を産む。地。 ピッと泣く、ありがとうございます。